9月28日、1日の取引を終えました。日経平均株価は先週末に比べて307円高い 23,511 円62銭でした。今日の高値というのが15時につけた3516円が高値、大引け値というのも、もちろん15時ですが3511円ということで、ほぼ今日の高値で引けています。トピックスは先週末に比べ 27.7 ポイント高の 1661.93 でした。東証一部全体の 86% に当たる1892銘柄が上昇、下落したのは全体の1割程度251銘柄にとどまりまして、東証一部は強い動き、買い物が先行しました。今日は9月の配当権利取りの最終売買日ですので、9月の配当を狙う資金が東証一部に流入したようです。新興市場マザーズ指数が 19.5 ポイントパーセンテージで 1.6% の下落でした。そして日経ジャスダック平均株価でありますが、こちらは先週末に比べて3円と61銭高3601円ということで、マザーズ下落、ジャスダックが小幅高と、新興市場は高安まちまちでした。日経平均株価の冷やしチャートです。日経平均は需給要因、9月末の配当取りが今日で最後だということ、さらにその配当分を機関投資家が再び日本株に再投資するんだろうという、いわゆる配当の再投資需要、再投資期待ですね。こうしたことから、需給要因が相場を押し上げた格好であります。それを示すのが今日の大引けの最後の最後で一気に買い物が入ったというあたりでしょうか。日経平均5分足です。もちろんそうした配当の再投資狙いですとか、配当を狙う買いそのもので、今日はしっかりとした推移だったんですが、最後にポコンと大きな陽線を立てて買われると、機関投資家が最後の最後に一気に資金を入れてくると、こうしたチャート形状になりますから、今回は配当の買いということで日経平均300円高でした。こうした中で強かったのが映画関連の株式であります。今日は9602東宝をご紹介しましょう。東宝も株価急速に右肩上がりで戻していまして、今日はさらに一段高4390円、130円高で 3% の上昇率でした。こちら特段個別の材料は出ていないんですが、映画をめぐってはコロナ後の自粛ムードが緩和解除され、映画館については定員数の 100% ですね、定員数はもう入れてもいいというようなことになっているそうです。さらには政府が GoTo キャンペーンの中で、映画も補助の対象にしていると、そうした話も聞こえ始めていまして、映画関連株が今日は注目を浴びました。一方でコロナで業績に大逆風が吹いている空運株であります。9202 ANA、空運株はもちろん人の移動が制限されると航空需要が減りますから、空運株には大打撃というのは自明の理ですが、このところ戻していた株価を今日は一気に窓を開けて売られました。75日線付近まで今日は落ち込んだというのが ANA です。138円安 5.1% の下落でした。週末の一部報道で ANA が資金繰りに困っているため2000億円の公募増資を行うというようなことが報じられています。公募増資を普通株で行うということで、その分株式数が増えるわけですから、1株あたりの価値が下がると、そうした見切り売りが今日は続いたようです。今日の東京市場、9月の権利付き最終売買日とありまして、権利取り狙いですとか配当の再投資期待ですね、こうした買い物が東京市場東証一部を支えました。以上、大引けの模様東証アローズからお伝えしました。